ただいまんぼ。おかえりマンボうちの親はもう満足だよまた。もう5に似てきたと思う。欲張って入れすぎてパンパン見てパンパン。塩はもうキノコたくさんでしょ、キノコ。やばい。また忘れてた。
キノコは小さくなりすぎてさ、歯応えちょっとなんかその具材甘いですね。縮みすぎしちっちゃくなっちゃったね。うん。声高くして言ってるのめっちゃ面白い。今日は機嫌がいつもなんですよ。今日は起きてる時は基本的に早いからね。